タート。どうもこんにちは、体ラジオ、動画版です。丹波市三南町のみんなのうちカフェさん、みんなの家カフェみんなの家カフェさんでやってます。笹山市で、生態をしてますパーソナリティの中西です。ヨガ教室でやってます渡辺です。そう、このカフェのオーナーの前川です。3回目話はどんどん盛り上がって続いていくわけですけど、なかなか心の話にたどり着かないなっていうことでいや面白いですよ。前川さんが今やってはる極めて本質を追求するタイプの学習で、勉強以前の構えとか心の、ありようとかを追求されるという話をしていたら盛り上がりすぎてめっちゃ面白いんですけど、で3回目にして本質にたどり着くちょっと喋っててこれ行こうっていうのはそれ俺カメラいい的に聞いてここのカフェのオーナーと言いながら、ここのカフェではほぼお客さんとして入ってて今実際にこのカフェを動かしてくださってるのがそばんちっていう内島にあるお蕎麦屋さんの佐藤さんが木曜と金曜にここに入ってくださっていてそば打ちをしてはると。ですごいクリエイティブで面白い人で佐藤さんはもう佐藤さんの手にかかるとなんかもうどんどんこの内装も変わっていくし、キッチンもなんかどんどん改良されていくし、だからもう最大限の自由度をお与えして好きにしてください。どうぞ好きにしてください。で佐藤さんはなんでこんなにクリエイティブにいろんなことが考えられるんだろうって前から思ってたのね。で先日そのそばんちにお蕎麦を食べに行ったんやけど、その時に同じく、いろんなことを考えて実践されている尾関さんっていう深山里山社という南丹市にあるところの、代表の方と一緒に行きましたと、そばを食べに。でこう2人をこう見てると両方ともこの見えないものがちゃんと見えている。要は物事の本質が見えてるっていうことね。お化けとかじゃないし。で物事の本質ってこう表面的に何かが起きた裏側に潜んでいる因果と構造やと思う。だから因果が見えないと分かんないし、しかもその全体の構造が見えてないと一部だけでもやっぱ本質にたどり着かないわけで、その見えないものが見れるってすごい能力やと思っていますと。でじゃあなんでそれが見えるようになったんかなっていうのを常日頃から考えていて、で自分の体験からすると恐怖なのね。恐怖心で見えないものが見える。そう、これまでこう安泰だったサラリーマン生活を辞めましたと。で横浜から丹波帰ってきました。で全然安泰ではないその事業やったから、これで家族や従業員を食わすのにどうしたらいいんだろうっていう恐怖心があったわけね。それまでは言っちゃ悪いけど一生懸命やってたけどそれなりにね、でもそれなりだったし結果的に、でその恐怖心があって感度がバンバン上がって、さっき言ったチャンスもやっぱつかめるようになったし、で見えないものがなんとなく見えてきたかなと思ってて、で尾関さんとその佐藤さんをこう2人見てる時に「恐怖心ありますか?」って聞いたの。そしたら尾関さんはあるって、恐怖心から今いろんなことをやってると。で佐藤さんはって聞いたら「ない」あの人なさそうですね。そう言われてみればね。ないがですね。そう恐怖心はないんだけど好奇心があると。好奇心があってなんでだろうこれどうなってんだろうっていうのを掘り下げていって、見えないものが見えるようになったタイプが佐藤さんで、別にどっちでもいいし、で自分自身は恐怖心はもうあんま薄らいできてるから、どちらかというと好奇心の方が、人によってもそのタイミングによって違うと思うけど、で一個言えるのはそういう恐怖心もしくは好奇心っていうのがある人は考える動機が生まれるから、
いろんな物事を考えてその本質が見えていくようになるのかなと。で恐怖心が優先してる人はディフェンス力が高い、いろんななすことがね、ディフェンス力が上がるようなことをきちんとしてはる。で好奇心が旺盛な人は、オフェンス力が高い、そんなディフェンスしてないんだけどうまく回ってる、攻撃は最大の防御みたいな感じになってるのかなっていうのがなんか最近思ったところかな。本質っていうところで言うと、僕らで言うとそのずっと生態の仕事をしてて、なんでこの人はずっと同じ症状を繰り返すんだろうみたいなことを考えていったら、なんかその凝ってる凝ってないっていうのがそもそもそれを作り出してる構造があってみたいな、でそこは無意識に習慣化してしまってるから、そこから出てくる結果的に肩こりましたみたいな、こんなのがあるなっていうのをなんとなしにぼんやり見えてきたした感じなんですよ。恐怖か好奇心かっていうのはちょうど最近なんですけど、僕基本恐怖強いんですけど、僕学生時代から恐怖強すぎて動けなくなってるというか、なんかそのこう言うたらこうなるかもしれないからやめようみたいな、自分がこれをやりたいが先にいるんですけど、それに対してこうなったらこう、ああなったら怖いみたいなので自分のやりたいを全部シャットアウトしすぎてて、でなんかもうしんどくなってっていうのが結構学生時代たんですよ。それ結構ずっと長く引きずってたんですけど、ここ何年かでもうこれ無視して自分の好奇心を優先的に動こうっていうのを意識しだしたのがここ何年かっていう。例えば学生時代どんなレベルでそうやった？例えば何をやりたいっていうのをシャットアウトした？例えばもうすごい身近な話で言うと、友達に何かこういうことを言おうみたいなことがパッと浮かんだ時に、同時にそれを言うた時にこんなことになったら嫌だなみたいな想像をポンポンポンと出した時に、この発言を抑えようみたいな些細なことから全部そうなったんです。でそれがそういうことが友達に話さんっていうレベルから、自分がその部活何するとか、どんなことを勉強するではなくて、どんなことをしたいみたいなことも全部それで抑え込んでた気がします。それの原因はもう分かってる？原因何なんでしょうね。どっかでつまずいた痛いのをまたこれを来たら嫌だっていう怖さを持ってたような気がするんですけど、それが具体的に何だったかっていうのを思い返してもパッとこれって出てこないんですよ。じゃあ長い年月かけてなんか培われてきたのか、でそれが習慣化しちゃってて、でそれをずるずる引きずってたような感じで。それ何がきっかけでこう考え方が変わったの？変わった最初はね、仕事を選ぶときに大学のときに一応その整体師なんていうのは基本なんかレール的に言うとちょっと外れたレールのような感じで、誰に言ってもいやいやいやお前がそんなことできるはずないよみたいな感じのことを言われてたりとかなんですけど、そこはそもそもなんか僕ものすごい自己否定強い方で、自己否定強すぎて僕も完全にこれ俺あかんわ、完全にあかんからじゃあせめて役に立つ生き方しようかみたいな変な裏返り方をしたんですよ。でそれでその整体師っていう方向に助けもありで生かしてもらってっていうのがあったんですけど、珍しいな。自分があかんくて満たされてないからせめて人の役に立とうと思ったの？その時は初めて聞いたわそれ。ただこれもなんか後があって続きがあって、それってそもそも自分がダメっていう前提があるわけじゃないですか。整体師続けてる以上ずっとこの前提を持ち続けてるんですよ。だからどんだけ整体師として修行して腕上げても基本ここなんですよ。僕あかんなんですよ。でその僕あかんが変な形でまた裏返って、人のために的な表現をしつつ相手を注意するとか、相手のそのままを認められないみたいな感じ。一般的には自分のことが満たされるからこそ人に施す余裕が生まれるというかっていう話をよく聞くけど、逆なんや。すごいいびつなんですだから、ものすごいいびつな形でこういう仕事に入ったっていうことです。でもそのいびつであるということを認識できてるのはいいよね。結構当たんじゃないですか。
後から来た人後からかなり後から地元帰ってきてからぐらいの話。へえ。そこでバーンとキッズ痛い目見て、そこでハッと気づいた時に、そもそも自分を否定している前提でこれから続けてきた結果の裏返ってなんかいいことしてる風な感じで人を否定したりとか認めてないっていうのは全部自分のこの最初にそもそも自分を否定してるのにつながってるなっていうのをそこでやっとこう見えた。僕はこうなんですっていう話なんですけどなるほどね。からようやく最近好奇心を優先していこうという方針を決めた。そうか。変わってんな。だいぶいやでも変わってても全然ええもんね。変わってること自体がなんかおかしいって思われがちやけど、正解不正解とかではないかなと思って、僕はたまたまこうでしたよっていうまあ、いい方に転じているという、気はするんですよね。めっちゃいい方に転じて、しかもこれは成功してます。なんか最近楽しそうやもんな。楽しいですね。基本楽しい、基準が楽しいを基準にしてるので、楽しくなかったらこんなんしてへんよね。いや今日ですね。なんか最近楽しくないわって言ってる人が自分の話を動画に撮ってネットでばらまこうとせや話をって基本好奇心の赴くままに動いてるので、すごくいいと思う。今を生きてるっていう感じがするよね。今を生きるっていいですね。今を生きてないとなんか変な不具合が生まれることが多い気がするんですけど、割と20年前とか、今を生きるって言われても何のことが分かんなかったですね。手を挙げてこんなものが当たるみたいな感じになってて実感として分かんなくて、なんかそういう形にそういう格好をするって思っていたんやけど、今はやっぱ分かって、なんかラジオをしゃべる人募集してんのにうわって言ったらそこは今は生きてるわけですね。割とで言って楽しいってなって、じゃあこれちょっと動画でやってネットに載せようぜ、見てる人のためっていうより自分のためっていうそこがやっぱりね、原動力になるし、でそっちの方向で合ってるんじゃないかっていう強い自信がありますね。同じくなんか能動的に生きてる感じが今を生きてるってこう思わせてくれるかな。なんか言われたからやらされてるとかやと、は重要ですね。それやとなんか生きてる感だなって、自分はね。僕の場合だとその恐怖によって選択させられてた的な感じが強かったかなって思います。それもせいにしてたのは僕なんですけど、今はだからそれを怖かろうがなんだろうが好奇心がこっち向いたじゃんこれの自分では選んでるので能動的かなとは。いや思うんですね。完全にそれは。子供とかを見てて、まあ20年前の俺とかもそうですけども、その能動的な方に一歩目を踏み出してみたらしいでっていうところって前川さんが今直面してるところですか？その塾で。まあ塾に限らずそうやね。自分で踏み出さない。中途半端なトップダウンで教わったことをなんとなくやってるだけというか、手張りの手まで行ってへん状態。手張りってやっぱきちんとした型があるよ。それを学ぼうとこう必死に型を身につけようとするわけやけど、その型も曖昧なものを押し付けられてるし、でそれはなんとなくこなせてしまう優等生と言われる子たちもなんか自分で踏み出してる感じがしない子が多い。これ言っていいのか分からんけど、ある県のサッカーのアンダー17、18分からんけどそれぐらいの
子供の選抜チームのコーチをしてるっていう人がいて、でそのコーチが言うには、それはすごいその能力が高いんだけど、その面白くないっていう、子供たちが、意見は持ってるけど意見も面白くないとだから優等生な回答をするだけで、そうだからこいつらが社会に出るときに、みんながみんなサッカー選手になるわけではないだろうし、でもその県選抜でトップの20人ぐらいに選ばれてるってことはそれなりの能力が高いわけであって、うまいことをこうベクトルを向けさせたらすごい社会でも活躍できる人材になると信じていると。だけど今のままやとなんかその型通り言われたことをきちんとこなすだけになってて、いかんと思ってると、限界を感じてると、どうしたらいいだろうっていうことを相談されて、で今出してるプランはあんまり公開したらあれかなっていうことがあるから一部だけ言うと、サッカーを一応題材にして考えた時にね、サッカーの試合において走る量を2分の1以下に減らして勝つにはどうしたらいいかっていうのを考えさせてみようかなと。一般的には走れや、でそんだけの選抜チームに選ばれてるってことは身体能力も高いし、でそこの能力が高いとその能力に依存する傾向があると思って人間ってね、なのでそれをこうゲームとして、削った状態でその能力活かせませんと、その中でどうしますかっていうことを考えてみようかなと。でそれが、生産性を高めることにつながるはず。労せずして点を取る、労せずして勝つっていうのはね、無駄に残業ばっかするものじゃないと思うし、成果を出すのが大事であって、だけどなんか残業するのが美徳みたいな世界観あるやん、それとサッカーでもとにかく走ってたら、怒られはせえへんだろうみたいなものもあるんちゃうかと言って、その辺の考え方を変えさせたいなと思ったのと、あとはなんか、5体不満足な人いるでしょ、その人と自分とは何が異なっていて、何が優れていて何が劣っているのかっていうのを検証させるとか、やっぱりその体が資本なプレイヤーたちだから、どうしてもそこに頼っちゃうと思うんやけど、そうじゃなくなった時に、どういう視点が持てるかっていうのは、この多様性を認めるっていう社会において必要なスキルやし、で多様性を認められることになってくると、多分チームとしての機能も高まってくるんちゃうかなと思ってて、サッカーって11人でやるのないから、それぞれ特徴があるわけで、そういう視点を持ってくるとか、なんかそんなのを今ぶっ込んでみた、コーチにね。いいですね。なんか会社勤めをした時に、もう普通にサラリーマンですけど、仕事の、質が一定ように一定の質の仕事ができるようになったら、次はそれを早くやれって言われたんですね。で、この人はいけてるなって、もう後から気づいたけど今思いますけど、ただ半分の時間でやる、もうそれ絶対なんですよ。絶対今まで1時間やってたのを30分で同じ仕事をやる、でトントン終わりで、もうそれ以上時間の延長は絶対ないっていう前提って言ったら頭フル回転しますよね、で場合によってはその100点満点の仕事をやったのを80点でいいやって言って妥協するかもしれない。それもありなんですね。それもありで、80点の仕事を20個やったらいいんですよ。100点の仕事を10個やって50に変えるように。でだからそういうのがもういろんなもののアクティビティの質を上げていくし、で頭が良くなっていくし、ひいてはクリエイティビティにつながるような気がめっちゃしますね。ラテラルシンキングっていうのかな、水平思考につながっていくんじゃないかなと思ってて、例えばiPhone とか取説ないでしょ、あれもいかにしてその難しい取説を簡単にするかみたいな議論が先にあったんちゃうかと思うんやけど、いやそもそも取説なくしちゃえばっていう、それだけでコストは
ゴンと削減できるはずやし、で取説なくても使いやすくするにはどうしたらいいのだっていうのは顧客のユーザビリティ高めるし、